こんがらがった呪いだね。うん。その呪いは簡単には解けないよ。火が喋った。おまけに人には喋れなくしてあるね。あんたがハウル？違うね。オイラは火の悪魔、カルシュファーって言うんだ。じゃあカルシュファ、あんた私にかけられた呪いを解けるの？簡単さ。オイラをここに縛り付けている呪いを解いてくれれば、すぐにあんたの呪いも解いてやるよ。悪魔と取引をするってわけね。あんたそれ約束できるの？悪魔は約束はしないさ。他を当たるのね。オイラかわいそうな悪魔なんだ。契約に縛られてハウルにここでこき使われてるんだ。この城だってオイラが動かしてるんだぜ。そう、大変なのね。ハウルとオイラの契約の秘密を見破ってくれたら呪いは解けるんだ。そしたらあんたの呪いも解いてやるよ。分かった。取引ね。ばあちゃん、ばあちゃん、大丈夫かな。いつ入ったのかな。またあるよ。これは町長だな。気はすっかり登りましたぞ。ジェンキンスをご在宅か。師匠は留守じゃ。わしが代わりに受けたまわりましょうぞ。国王陛下からの招待状です。いよいよ戦争ですぞ。魔法使いもマジないしもマジレスら皆国家に協力せよとのおぼしましです。必ず出頭するように。ではやだね、戦争なんて。そこのとは何者じゃ。カルシファーが入れたんだよ。俺じゃないよ。荒れ地から勝手に入ってきたんだよ。荒れ地から。変だな。まさか魔女じゃないでしょうね。魔女なら入れるもんか。チラリラリー。また港町。お客かな。またあるよ。何用かな。お母さんの代わりに来たの。またいつものまじないじゃな。うん、おとなしくしておれよ。あれ、あれちじゃない。おばあちゃん、おばあちゃんも魔女？そうさ、この国一怖い魔女だよ。この粉をまけば船にいい風が吹くじゃろ。うん、ご苦労さ。困るんじゃ、でたらめよって。あんたその変装やめた方がいいよ。変装じゃありません、魔法です。チラリラリー。キングズベリーの扉。またあるよ。魔法使いペンドルロン氏のお住まいはこちらか。いかにも。国王陛下の招待状をお持ちいたしました。ペンドラゴン氏には必ず宮殿へ参上されるようお伝え願いたい。ご苦労様でござる。まるで王様のいる都だね。引っ込まないと花がなくなりますよ。もううろうろしないでください。ここは魔法の家なんだね。もう、この黒いとこはどこへ行くの？ハールさんしか知りません。僕は朝ごはんにします。ベーコンに卵もあるじゃない。ハールさんがいなければ火は使えないんです。私がやってあげる。無理ですよ。カルシファーはハールさんの言うことしか聞かないんです。そうだ。料理なんかやらないよ。あらあら、文字がこんなとこに。よし。さあ、カルシファー、お願いしますよ。やだね。オイラは悪魔だ。誰の指図も受けないよ。言うこと聞かないと水をかけちゃうよ。それとも取引のことハウルにばらそうか。ちぇ、こんなばあちゃん入れるんじゃなかった。さあ、どうする。さあ、いい子ね。ちぇ、ベーコンなんか焦げちまえ。カル
シファーが言うことを聞いた。おばちゃんも欲しいね。ポッタもあるの？うん。フェンフェンフェン。ハウルさんお帰りなさい。王様から手紙が来てますよ。ジェンキンスにもペンドラゴンにも。カレシファー、よく言うことを聞いてるね。オイラをいじめたんだ。誰にでもできることじゃないな。あんた誰？私はソフィーバーさんだよ。この城の新しい掃除夫さ。貸しなさい。あとベーコンかけるの。卵だけください。掃除室で誰が決めたの？そりゃあ私さ、こんな汚い家他にはないからね。ねえよ。マルクル、サラ、全然できてない。みんなでオイラをいじめるんだ。ソフィーさんもどうぞ、こっちに座って。選んで。汚れてないのこれしかないんだ。仕事はたくさんありそうね。マルクル。はい。ソフィーさん。ありがとう。諸君、いただこう。馬しかてよ。馬しかて、久しぶりですね。ちゃんとした朝ごはんなんて。教えることもたくさんありそうね。で、あなたのポケットの中のものは何？え？何かしら。貸して。うわ、あ、焼き付いた。ハウルさん、これとても古い魔法だよ。しかも強力だ。荒地の魔女ですか？何時流れ星を捕らえし者、心なき男。お前の心臓は私のものだ。テーブルが台無しだね。すごい、消えた。焼け苔は消えても呪いは消えないさ。諸君、室長、食事を続けてくれたまえ。カルシファー、城を100キロほど動かしてくれ。それに風呂に熱いお湯を送ってくれ。それもかよ。ソフィーさんって荒地の魔女の手下なの？バカを言うんじゃないよ。私こそ荒地の魔女に。本当は私の、まあ荒地の魔女め、今度あったらたらじゃおかないからね。さっさと食べちゃおう。チャンネル登録よ。登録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 。おいやいやいや、チャンネル登録お願いします。チャンネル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 登録お願いします。お願いします。